じゃあ、映像っていうのは何なのかっていう質問の答えは人によって違います。この前も言った通り、なんかアニメーションって何なのかっていうこともみんなの頭で違うようにね、これも違うと思います。みんなの頭の中のね、そういう定義が。ただね、これ原則があるんですよ。原則があるんですよ、映像っていうのは。映像だからね。像って何？像って絵っていうことだね。絵、写真、フィルムみたいなことでしょ。像、意味は。じゃあ絵っていうのは何？これどっかに映るっていう意味でしょ。映る絵っていう意味です。分かったんでしょ。この原則分かったんでしょ。映る絵です。ただ映る絵にはどういう特徴があるのかなっていうと、絵だけ映るんだったらそれをスクリーンで映れば何？それ映像じゃなくて画像になっちゃう。ただ映っている画像になっちゃう。じゃあ映像というものに成り立つためには何が必要なのかというと、一番目は連続性があることです。連続性があるということは何ですか？動きが見えるっていうことでしょ。絵に、像にね、動きが見えるっていうことは連続性があるということです。連続性がなければそれは動きとは認められません。それはただの映っている静止画になっちゃいます。じゃあ連続性があることです。ただここの連続性は映像の中のフィルムの連続した動きっていうことも表しているけど、もう一つの意味があります。これもう一つの連続性っていうこと、それは何なのかというと、カットの連続性、シーンの連続性、そして和の連続性、シリーズの連続性みたいなものにもつながってきます。カットの連続性は分かるでしょ。カット1終わってからカット2、カット3終わってからカット4、そういうふうに映るんだよね。そしてシーンもそうですよ。この中で撮ってるシーンがシーン1、外で撮るシーンがシーン2になる。じゃあシーン3に飛ばないでしょ。普通は連続性があるでしょ。だから連続性っていうのはただその映っているそのフィルムの連続性だけじゃなくて、動きに対する連続性だけじゃなくて、作品自体の構造に対する連続性も含まれています。映像の連続性っていうのはいろんな意味でいろんなものを含めているということです。ただ連続性がなければこれが映像作品ではないっていうこともないです。ただ静止画だけを連続じゃないけど静止画だけを映してそれで広告出したりとかすることもあるじゃん、テレビで。それで声出して1枚の絵だけを映してそれで声でね、音出して声出して音楽つけて、その広告を読んであげることとか、それも一つの映像には成り立つんですよ。ただそれは、作品ではありません。作品っていう意味は何なのかっていうと、もうこれはアート性があって一つの作品として成り立つような要素がいくつかあってね、ストーリー性があって作品に成り立つんですよ。ただの映像っていうのは映して他の人に何かを伝えるためのものだったりとかするとその作品だと言えません。でもここで映像の基礎で言っている連続性っていうのは作品に対するものです。ここで言っているのはただ映像っていう言葉だけじゃなくて全体の映像作品に対して言っていることです。なのでそこで重要なのが連続性があることです。これはフィルムの連続性と各カット、各シーン、各シリーズ、いろんなつながってくるもの、物語の連続性というものです。ストーリー連続性がなければならない、はい、これが一つのね特徴であります。重要なものです。じゃあ2番目は何なのかというと同一性。同一性っていうのは何の同一性だ？考えてみたこと流れとかね、また雰囲気とか、またはその流れとか雰囲気とかは何の中で行われている？
物語はどういうものの中で行われているの？カメラワークはどういうもので成り立っているの？空間でしょ。だからその空間の同一性というものが大事です。名探偵コナンの世界から一気に他のアニメの世界に飛ぶことできないでしょ。コラボレーションアニメーションとして作ればいいんだけどね、ルパン三世みたいにね。ただ、コナンから金田一少年に飛ぶことできない。同じ空間じゃない。しかもだから作品としてそう言えるんだけどね。じゃあ同じ作品の中で空間が違ったりとかするとどうする？これ連続性が崩れるんでしょ。違う空間でやってしまう。じゃあ教室のこの教室のアニメを作ろうとしましょう。教室で私が話してます。みんな聞いてます。これが一つの空間でしょ。じゃあ外で人が遊んでます。それと何の連続性があるの？何の関係性があるの？全然ないでしょ。あれはあれでこれはこれで。だから空間の同一性がなければ連続性も崩れる。なので空間を同一させる必要があります。この空間の中に入れられるものはさっきみんな挙げた通りにストーリー、雰囲気、なんとかなんとかって、そこの空間で起こる全てのものが同一性の世界観、同一性を持つということです。これが大事です。はい。じゃあその次、変化性。じゃあ同一性を持ちました。連続性があって同一性があって、2つは多分ねものすごく重要な関係だと思うけど、じゃあ変化性っていうのは何なのか。変化性っていうのは速度の変化、また時間の変化、いいね。または展開ね。あとキャラの感情の変化、ストーリーの展開ね。さっき言ったそれによってキャラクターが変わってくるねみたいな変化性を持たなきゃいけない。変化性を持つっていうことは何を持つっていうこと？いや、もうちょっと考えて。何を持つっていうこと？何につながる？これ創造性につながるでしょ。だから変化させて新しいものを作り上げるっていうことでしょ。変化することによって新しいものが作り上げられるでしょ、普通は。だから創造性を持つことが大事です。変化性を持つということは変化を持って創造していくっていうことです。ただ連続性と同一性がない空間でできない。それがあった上で少しずつ変わっていく。じゃあずっとみんなが書いてて、ずっと私がここで喋ってて、ずっと同じことを繰り返すっていうことは作品になる？変化性ないでしょ。だからそれは変化性がなければもうこれは作品として成り立たない。同じもののリピートになるということ。それは作品として認められる。なので変化性を持つ。変化性っていうのは創造性を持つものです。想像を出していく、想像していく、新しい展開をしていくっていうことです。だからこの3つがものすごく重要なものです。覚えておいてください。これは基礎のすっごい基礎なんだけど、じゃあ映像っていうものは何なのかということをちょっと浮かびました？頭の中に。今私が言った話と今までみんなが勉強してきたものとちょっと融合させて自分なりの定義が少しでも見えてきた人いる？なんとか言えないけどなんとか浮かんだっていう人手を挙げて。1人、2人、ただこれはねどこでもあるっていうものっていうことよりも少しねこの創造性っていうものがついた上でもう本当にかなり変わってくるよ。これが特にこの変化性がこの3番目がものすごい重要だよ、映像作品としては。これがないともう同じものずっと繰り返しになるんだったらリピートになっちゃう。
みんなやりたくないし、それ作品としても成り立たないし、普通の広告としても流れがないから本当につまらないものになっちゃう。これがあった上でこれをねついてくる、そして創造性が作るということで、新しいものが生み出してくるということです。なのでこの3つがあった上でみんなの意識の中に少し変化があると思います。映像に対して多分何とか言えないけど、何とかやっぱこうだったんだというふうに浮かぶと思うよ、普通は。多分恥ずかしくて言えない人もいるかもしれないけど、だからこういった基礎の知識というのを勉強することも大事です。これはどこで勉強するのかというと、さっき映像の原則という本でもあるし、いろんなね、実は皆さんがすごく無視している本の中に書いてあります。この授業のために買ってたその分厚い本の中でも実はね、ものすごく簡単な言葉で説明されているところもあります。根底の部分とか演出の部分とかにね。だから別にこれは決まっているわけじゃなくて、長年の歴史でこういうものがこうだったんだろうというふうに生み出されたきたものです。じゃあこの3つが本当に映像の基礎であって、これがなければ作品として成り立たない。これが本当に重要な要素をね、全部じゃないけどその中でも重要な要素の3つなんですけれども、じゃあその次は何なのかっていうと、これがあった上で何が必要なの、作品何が必要なの。創造性で、作り出したんでしょ、新しいもの。じゃあ変化があったっていうことは何に変化があったの？テンポでしょ。テンポかリズムでしょ。前ずっとね同じようなことを繰り返しているのに、何かがあって変化性を持って、ちょっとね速くなってたり遅くなってたり、テンポがその雰囲気によって新しい創造性を持ったもので、雰囲気によって少しずつねこの変化性を強めていくっていうことです。なのでこれねあった上でテンポとリズムっていうものも本当に大事です。じゃあその2つは何で表現する？タイミングね、時間だね。緊張感あるシーンを表現したときに何が一番大事？何？音楽。そう。しかもどんな音楽？リズムの速い、テンポの速いやつでしょ。あと刺激力強いとかね。でもそれが後でつけられてきたもので、その前にあるのが何なのか、映像の緊迫感。ものすごく緊張感とか与えるような映像でしょ。緊張感を与えるような映像っていうのはどうやって作られるのかっていうと、やっぱり時間を短くするんだよね。秒数。あと描写としてもカメラワークがものすごく変化するんだよね。あと演技だね、演出。だからそこでリズムとテンポが変わることによって演出も変わっていくっていうことです。いろいろ演出できるような空間が作られるっていうことです。なので、これプラスやっぱりテンポ、リズムっていうものも大事な要素になってきます。じゃあこの4つがね、これにまだプラスできるものいっぱいあるんだけど、音楽とか、あと視覚とかね、視覚聴覚みたいなものあるんでしょ。そういった五感とかもねついてくるかもしれないけど、ただこの4つが少しね映像をものすごくよくしていく上でなくてはならない要素になります。これによって本当にこれとこれの関係性がものすごく強いから、これによってやっぱりこれによってこれがもうちょっと変化できるし、これによってこれのテンポも変わっていくしっていうね、いろんなね因果関係があると思う。